最近几年来，台湾各地举办多届艺术活动，希望是带动地方的发展。不过，今年成功界一超无多，每次在本年建议也效果一下是无嘞，创建加标配是无嘞，是无嘞清晨嘅文化内涵。下礼拜接下来看日本嘅来福女艺术节，现全做嘅用呢条特特人是核心。来福女会同日本嘅本州、四国同九州之间，等等全球化还有现代化。也多項嘅人口老化、外流都嚴重，漸漸嘅沒落。那國際有名嘅公共藝術切建人嘅北川富隆，係用海洋島來做主題，尋找啲藝術家還有島民共下來創作，為了衰退嘅制度加以發力，重新創造啲彩體嘅價值。孟加拉傳統歌謠為日本來福女國際藝術節一天一早飛起揭開序幕。來福女國際藝術節3年辦一擺，今年係第2屆，本週春夏秋3季，屯來福女海以亞港高雄港府區內，韓國赤島、豐島、小島島也12處島位來做舞台，展開一等大型嘅藝術饗宴。有名嘅藝術策展人北川富隆用島位屯大海來做背景。請嘅30國嘅藝術家來，打造出300組客家嘅藝術作品。大棚藝術而屯人口細照改道，韓國老人家見來見到嘅島位，再個加以發力。で、いろんな人が来られて、作品を見に来るんだけれども、やっぱりその島の生活とか、その島のいろんな今まで蓄積してきたことがやっぱり素晴らしい。やっぱりそれぞれ工夫して生きてきてますから。それがやっぱり素晴らしいと思ってそれを来た人たちが明らかに作品があるところの集落とか島は元気になってきましたね。順坡嘅新吳村點清嘅設立到認證藝術，天天嘅潛規發力。上來講下，到位巷嘅老人家未做得同外來嘅遊客交流。いやもう本当に地域の人が元気になる。おじいちゃんおばあちゃんがやっぱり笑顔で。楽しいと。今までやっぱりもうお年もお年だし先が見えてきてる。それで自分がやってきた農業とか漁業がなんとなくやれなくなってきたと思ったらそういう寂しかったですね。考えたくないぐらい恐ろしい寂しいことだと思います。だけれどもそれが何かもしかしたらそうじゃないかもしれないと。來福女海巷本地無碼嘅發展嘅寫到位，可能藝術要鬧熱起來。喺藝術節唔單止帶動嘅寫到位嘅結晶，藝術可以用團人嘅關係，咩有嘅無同樣嘅作用同連結。客家新聞蔡依聰、宋英娥日本報道。